はい、どうもこんにちは。こんにちは。マシトテレビですけども、はい、今日はマシトの写真コンテストってことで賞を取られたってことで、おめでとうございます。ありがとうございます。すいません、じゃあ簡単に自己紹介して賞をご紹介してください。はい、今持ってる写真が今回の作品ですか？そうです。これが今回、松代のモデル撮影会に参加させていただきまして、で、推薦というものをいただきました。ものです。推薦というのはどのくらい上なんですか？一番上ということで伺っていますが。おお、じゃあ何点か応募があった中で一番素晴らしいということでしょうかね。お聞きしている中では130だか40だかの点数があるということで伺っています。そうですか。この写真撮った時のことを覚えてますか？はい、覚えてます。どんな気持ちで撮られたんですか？はい、この、綺麗な、ね、モデルさん和服、はい、ちょうど松代にちょうど合ってるんですよね。で、この、雰囲気もね、この竹林って私大好きなんですよね。ほうへへへ。で、この竹を持ってる状態でちょうど左側の方から声かけてる人がいまして、私もそれに乗っかってちょっと雰囲気が、ね、いいなってことでそれで撮ってるんですね。でレンズもこれは50mmF1.4 のものを、うん、F2.2 ぐらいでちょっと、開放に近い方でね、それで撮ってるもんで、普通のズームではないんですよね。あ、ズームじゃないんですか？うん、後ろをぼかすために、はいはい、後ろの方、これ竹林ですのでね、うん、ちょっとモデルと重なっちゃうんですよね。そんなことで、うん、モデルを中心に撮るために後ろをぼかすってことで、うん、開放に近い状態で撮ってます。なるほど。モデルさんを中心に撮られたということですね。はいはい、これはフィルムなんですか？いや、デジタルです。デジタル。デジタルの時もやっぱりそういうレンズなんかを気にしながら、ぼかしなんかも気にしながら撮れるんですね。そうですね。最近ほらデジタルになりますと数たくさん撮られて、なんか結果的にどうなのかっていうような話もありますけども、はい、中山さんはどう思いますか？私はフィルムの時代はちょっとしかやってませんでしたけれども、はいはい、その後、デジタルになってから撮り始めてね、でモデルにはなんかも参加させてもらってます。で私としてはデジタル、まあ下手ですから、うん、数じゃ当たるって形でたくさん撮ってるという、うん、そういう状況ですので、うん、すごいですね。今後どんな写真を撮っていきたいと思いますか？いや、何でも好きなものだったら、撮りたいと思ったらもうその時に撮り始めるといったもので、あ、まあ、写真今回、まあ、モデル撮影会ってことだったんですけども、人物写真とか、まあ、景色とかそういうふうにこうジャンルを分けられる方もいらっしゃると思うんですけども、中山さんの場合はどうなんですか？私はモデルと風景と、うん、あとお祭りとか、お祭り、はいはい、そんなものを撮っています。なるほど。これは季節といえばいつ頃なんでしょうかね？この撮影会があったのは10月下旬頃のちょうど紅葉の時期ですね。はいはい、これは場所はどこなんですか？もちろん真っ白の、松代の樋口邸だったのかな。ちょっと私、はい、松代出身ではないので、はいはい、詳しくは分かりませんけれども、確か樋口邸だったと思います。はい、の樋口邸は個人的には行かれたことあるんですか？確か、行ってます。ああ、そうですか。真っ白自体、まあ、撮影会のために来られたと思うんですけれども、じゃあ他にも個人的に来られてるってことですね？もちろん来てます。そうですか。真っ白の魅力はどんなところでしょうかね？やはり昔ながらの、城下町ということで、はい、お城を中心に、旧武家屋敷といったものがたくさんあるし、うん、また長谷寺などお寺、はいはい、そういった、まあ、文化財って言っていいのかな、はい、という施設がねたくさんありますので、はい、見てで学んで、はい、で面白い、はい、そういった街だと思ってます。なるほど。じゃあ今後も真っ白をぜひいいところを見つけて写真に撮っていっていただきたいと思いますけど、どうでしょうかね、今後の目標。そうですね、真っ白はね、例えば春、まあ、今建物もそうですけども、はい、
アンズもね、有名ということで、うん、北アルプスを中心に、綺麗な場所がありますのでね、はい、北アルプスをバックにか、ありますので、うん、そんなのも撮っていきたいなと思ってます。なるほど。なんか八代線ですかね、はい、電車それもまあ廃止されてしまうというようなこともありますが、その辺の予定は何かありますか。取りに行くような、暇さえあれば、八代線取りに行ってます、はい、だからここのとこも 4,5 回は行ってるし、八代から須坂までの駅舎も全部取ってるし、はい、今はちょうど、長芋が、ね、終わる頃だから、はい、そののも一応少しずつは撮ってるという状況ですね、うん。まあ、写真というのは記録っていう ね、 そうですね、意味もありますのでね、ぜひその、まあ、亡くなっていくものに対してたくさんこう記録を撮っていただきたいなと思いますけども、はい、ぜひ今後のご活躍を期待いたします。はい、ありがとうございます。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございます。斉藤と申しますけれど、今回真っ白のこの写真コンテスト、審査委員長といいますか、やりました。野花の歌写真美術館の主催をしている斉藤でございますが、今回大変にですね、多く130枚ですか、そのようにもう非常に皆さん大勢のもとが参加されまして、そして、こちらへよこしていただいた写真も130枚もあるわけですけれど、みんな全てが甲乙ないほどによく撮れておりました。で、まあ、その中でやはり推薦とか特選というのがあるわけですので選んだんですけれど、この写真、日向邸のお庭で撮った写真なんですけれど、もうまさに、まあ、これはまあピカイチという感じですね。なんて言ってもですね、このモデルさんのお顔、それから仕草、こういうものが非常に真っ白におけるこの写真コンテストとして大変ふさわしい、いい写真になっているということですね。このお顔の感じ、やはりこの人がこの、竹のところに手をこう差し伸べまして笑っておられるという、にこやかに顔に、やはりこの自然を愛しているという、そういう表情でございますね。まあ、これがやはり、の写真家の、中山さんを捉えているということでもあるんですね。で、そういうのがね、やっぱしモデルさんと中山さんの気持ちがそこに入っているなというところに、一番この写真の素晴らしさがあるように思いました。そういうことで、もう構図から言っても、それから光の使い方にしましてもね、これはもうほとんど最高と言っていいと思います。はい、ということで、これは推薦だったわけでございます。撮り手と撮るから映る側のこう一体感がここには出てるってことなんですね。そうなんですよね。そこにね、交流があるということですよね。心の交流があるということね。モデル撮影の場合はそれがもう一番大事ですよね。今日もお話ししたんですけれどね、花を撮るときにね、ある写真家は目を見開いて夢を見るという、こういうことをおっしゃった写真家の人がいますが、まさにその中にやはり羽輪をめでる、そういう気持ちが心の写真に映って撮られると、こういうことになるかと思いますが、まさにこの写真はそういう写真ですね、ということでございます。モデルさんの顔なんかとても素敵ですよね。素敵ですよ。もう僕らはどうですかね。お聞きしたら、これは少し望遠
望遠じゃなかった。50ミリですね。50ミリですね。そうですね。この写真機の使い方、レンズの使い方も素晴らしいと思います。ちょっと僕は望遠って言われたような気が聞いた人に望遠って言い出したんですけど、望遠じゃこのバックはもう少しボケてしまうはずですよね。しかしなら適当にこのバックが映っているというのは50ミリというレンズの使い方が良かったということになると思います。そういうことですね。レンズの使い方も良かったと。はい、そうですね。どうもありがとうございました。素晴らしい、素晴らしい、本当にこれはもう素晴らしい。APS-C だから50ミリだと 1.5 倍になるから、で75mm、ね、そうですよね。中望遠、うん、そうだね、中望遠ですね。そういえばこののから見るとやっぱり50ミリだともうちょっとはっきりしちゃうかもしれないね。それで、ね、70ミリ、そうですか、やっぱ明るいレンズ使ってるってことですね。意外と望遠で撮ったように感じるんだけど、要するに結構近づいてたってことですね。素晴らしい、いいですよね、レンズの使い方。この下の方をこう適当にこうカットしてあるっていうのは、トリミングしてあるっていうのはどうなんでしょうかね。いやね、これはね、下を出すのはまた違う形であなた撮ったと思いますよ、いろいろね。でこれはやはりここでカットしてる、この辺ですから。なるほど。主眼は、主眼は下を出すのは今度また違う写真になって、それもいい写真を作ったと思いますけれど、竹の中からこう出てきたっていうような感じのものをおそらく撮ってると思います。これはここへ集中してる、ここへ集中してる、そういう点でね。何を撮るかっていうのはやっぱし写真では大事なことですからね。わかりました。結構です。ありがとうございました。ありがとうございます。